ほらまな板入れるケースです。メッシュケースともう一つすごいいいですよ。何それ CD ダメるかなこれ。水を入れます。いいかな。油に入れたいだったの。油に。食べてみましょう。うん。うん。食べてるな私も。はい。肉食べる？肉も。ここに入れないの。手でっかくてこういう指見えるのがあったよ。この辺でこうやね。はい。うん。よし。じゃあやっぱ黒瀬じゃない。でもこれ牛、豚、鶏全部ダメ。喉回ってた。新しく焚き火台購入しました。こういうやつです。いわゆるピコグリル風パチグリルってやつですね。使ってみます。はい、こんなケースです。中身はよし、こんな感じでいいですね。皿はいいや、こんな感じで。はい。で、こんな感じに置ければいいんじゃないですか。これなのこれ。はい、完成。使ってみましょう。焼き鳥焼いてます。フライパンで焼き鳥焼きました。で、はい、焚き火でも焼き鳥焼いてます。ちょっと火力強すぎるかな。じゃあこれ焼いて食べます。レモン&パセリですよ。美味しいのかな。
こんな感じにしてみました。焼いていきます。もうすでにフライパンには入ってます。こちらでもフライパンでも焼いて、これは焚き火で焼きます。はい、どうぞ。というかはい、じっくり焼きましょう。焼きました。うまく見えないですね、光の具合で。いただきます。もう、あった。おいしい。